Adiós. でそれにねよくねポカンとしてらっしゃる皆さん同じのまあねそうだからもうそれを書いてそれでで演奏者は私ですよね。というわけで権利は全て自分ですので問題はないはずですっていうふうに一言書いてそれにまたポイって送ってで今朝見たらバッハじゃなかったんですけど別のベートーベンのそれでその著作異議申し立てをその人が取り下げましたっていう通知が、もう YouTube っておかしい。個人が何か言うんですか。そう、そのある誰かが異議申し立てを行うと、申し立てを行っている時点で収益、そこに関わる収益ってそっちへ行きますみたいな。なんか収益狙いやすいとかね、なんかね動画ってまあだから異議言ったもの勝ちじゃないけれど、それで知らなければね、そこでなんかそういうのもあるみたいで、でもねじゃあまた異議申し立てをしてそう、あっちこっちでそれで生計を立ててる人がいるとしたらご苦労なことですけど、そういう生計の立て方もまあでもね、こちらはここ狙ってもねしょうがないと思う。まだまだでも何ですか、そんなことがありまして、だから今通して弾くのやめておいたわけでなっちゃってね、そうやってああバッハも隠れちゃったくだらないって言って隠れちゃったバッハが。というわけで楽しみは最後に撮っておくというか、要するにもちろんたくさん早速本日は10番ですね。で、第何回目になるんだろう、今日は5回目ですか、インベンション。5ですかね。5ですね。それは、ここを見るとまた分かりやすくて、これ分かりますか、これ、前回ちょっとご紹介した、よいしょ。この楽譜は、あれ？よいしょ。これだと5番になってますよね。ほとんど同じ曲に見えますか？ひどい話。
をチェックしたかというと、5番となって同じインベンションなのに名前が違う、プレアンブルムの5番ということで、これはフリーデマン・バッハ、バッハの長男ですね。フリーデマン・バッハのための音楽帳っていう、この中に収められているこの曲の形だから、インベンションっていう名前じゃなくて本当にプレアンブルム、プレアンブルムっていうのも、これもあまり聞きなじみない言葉なんですけれどね、これ以外で一個だけあるんです。バッハの組曲で、我々鍵盤弾きっていう言い方でいいか、でプレアンブルムってどの曲にあるかっていうのはご存知の方いらっしゃいますか？もっとちゃんと大きな曲での中に一曲組み込まれてて、組曲の中の一個なんですけれど、私間違ったこと言わないから大丈夫かな、島さん分かりますか？組曲の中で最初に一曲プレアンブルっていうのが一個だけあって、でもめっ絶対演奏されないと思う。組曲といえばとか、その2つじゃなくて、イタリアは曲、フランスは全部プレリュー、間違えた、アルマンドで始まるので、だから却下ですね。却下でパルティータの中にあるんです。でイギリスは何でしたっけ、あれプレリュードでした、おばあちゃんプレリュードしまったのはずですけどね。でそうパルティーターが1曲目が確か全部名前が違うのと違いましたっけ、なんかそういう風になってたはずなんです。今日楽譜忘れてきちゃった。そう第6番の最初が多分分かります。6番の1曲目っていうのは4番デイドゥアの、これティム多分オーバーチュアって書いてあるんじゃなかったでしたっけ。で1番フレリュードで合ってましたっけ。で2番はこれは3番っていうのもなかなかピン、私今音出てこないけれど、昨日ちらっと見てたら多分ファンタジアって書いてあった。ファンタジアで4番がオーバーチュアで5番がプレアンブルだったって書いてあって、へえですよね。5番の1曲目って、これがどういう意味かっていうのも、まあごめんなさい、今日答えが言えるわけではないんですけれど、プレってぐらいだから、合ってるかな、プレリュードのプレで、やっぱりプレっていうと前、漢字の前っていうのが、とても良さそうですよね。プレリュードっていうのはだからプレっていうのが漢字の前で、リュードっていうのが奏でるっていう、まさしくそう言っていいのかなと。プレがこれが前で、アンブルブルムってあんまり何の言葉かちょっとわからないですけれど、インベンションのその最初の形っていうのかな、これがまあそれでこのプレアンブルの順番でここはやってっているわけなんです。こちらの講座ですね、道場はやっている最中ですが、5番でインベンションだと10番ということになるわけですね。インベンションだと調整順で24調ではないんですけれど、はいはい、インベンションの本当に実は最近私このフリーデマン・バッハに結構ハマってまして、こうちらっと見ると本当に面白い曲が
けじゃなくて、テレマンの曲とか、これ子供に やらせるって言い方、あの子供のレッスンでテレマンなんて使ったらどうなるのかなってなんか思ったり、非常に面白い曲があって、それをまあ長男のためにね、こうやってこれだけ一冊あるわけですから、まあもちろん元はもう少し形は違うんでしょうけれど、うん、インベンション講座じゃなくて、これをね、解析し始めるとまたちょっと別の方向行っちゃうと思うんですけれど、ただ非常に興味深いです。これをね、息子にやらせてたんだなということ で最後の方に、一番最後は3世のシンフォニーがファンタジアっていう名前でずっと載ってるんですけれど、すごく一番この曲集じゃない、この音楽帳の最後はだけど欠けてるんですよね。15番がちっちゃい文字になってて、最後15番、14番の途中からページがなくなってるらしいということみたいです、これを見る限り。まあでもきっと最後までやったのか、息子が途中で音を上げたってことはないと思いますけれど、うん、そうですね、このもうちょびっとこのまだ考え中で、プレアンブルムが5番で、ね、これはインベンションの順番でいうと、このプレアンブル1、2、3、4、5、6、15まであるんですけど、インベンションでいうと1番、4番、7番、8番、10番、12番、15番っていう1、4、7、8、2と3を飛ばしてっていう順番なんですけど、で15まで行ったらそれ後ろから帰ってきて14、13、11、で9、7、6、5、7はもう3番ですね、7言ってか、8と7出てるんだから7が抜かして、6、5、3、2っていう、このね、飛ばした数字を後からまたやっていくっていう、こういう曲順になってるんです。ってことは一体どっちの曲順が最初にあったんだろうっていうのを相変わらず私考えてて、でも飛ばしてから後ろからまた戻ってくるっていう数字になってるってことは、やっぱりバッハはこのプレアンブルムのこの1の順番じゃなくて、やっぱり最初から1にセドゥア、セモル、デドゥア、デモル、エスドゥアか、エドゥア、エモル、この順番ですよね。これでやっぱり15曲書いてあって、それでいざ息子に手渡すときに、プレアンブルムのときにこの曲順に変えたのかなと。1番、2、3、4と順番にやらないで、1から4に飛ぶ、2と3を飛ばすっていうのは、これは後からでいいやっていうふうにパパが考えたのか、この曲順についてはまあきっとパパがそうやって飛ばしたんだろうなという、数字として数列として見ると本当にそういうふうにね、飛ばして後から後ろからやるっていう、この考え方がなんか非常に興味深く、ずっと前から思ってるんですけれど、まあ実際今目の前にプレアンブル、これを目の前にするとさらにいろいろ思いが膨らむわけなんですね。はい、プレアンブルムの話は今日は前回は小節数が違いましたからね、曲のプレアンブルムでは今我々の知ってるインベンションよりも短かった、でインベンションになって数小節プラスされたっていう、そういうことがあったのでね、そっちもだいぶ取り上げましたけど、今回は先ほどざっと聞いていただいた感じ、装飾音は向こうは少なかったんですけど、小節は変わってないということで、小節の話だと、黄金分割の話になるんですよね。小節数どんどん順番に話していきましょうか。この小節、この楽曲は何小節あるか皆さん手元で分かりますか？32小節、ありがとうございます、はい、なので32に黄金分割の 0.618 をかけると
家で描くときもうちょっとこれ描き慣れてきたつもりなのに、いざ人前で描くと描きにくいですね。なんか緊張します。よいしょ。よいしょ。19.776 でこれで見えますが、この曲の黄金分割はここになるみたいです。この長いトリルの直前ですね。ここにこの曲のおへそが来るように。るという言葉、これまあちょっと知っておくだけですけど、まあいいバランスなのかな。だからトリルが始まったら、あ、いよいよもう終わりに、いよいよ後半っていうのかな。黄金分割って、ね、これ消しちゃいますけれど、まあ 61.8% なんです。この数字はもう私はいい加減覚えちゃったんですけれど、 61.8%、 まあいいか、残しておきましょう。これをね、パーセントだから 0.618 全体のだいたい6割のところ、ね、人間の体でいうとおへそから下がだいたい6割で、高さですね。でおへそから上っていうのがだいたい4割に、だいたい皆さんなってるはず。黒人も白人も、黒人も白人も子供たちが戻ってきましたよね。あれ良かったですね、全員ね。で、タイ人の大人たちも面白いね。あの少年たちはまだ分かんないですね。十何歳で彼らのこの上と下の比率ね、黄金分割、この面白いのは赤ん坊は逆なんだそうです。赤ん坊は上が6で下が4。だから初めて座るようになった頃にもう何かっていうとコロンってひっくり返ってギャーってな、もう泣かないですか。まだちっちゃいですか。まだ泣きますね。泣きます。すると調べていただけると、おへそからやっぱ上の方が大きいのでだそうです。それがだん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 大きくなってくるに従って、その割合が上下が逆になって、だからおへそから 4,6 になってるっていうので成人であるっていうふうにしたら、えらい早い成人になれそうですけれど、なんか、うん、黄金比的にはそういうことがあるぞ。だから1が6歳児なわけで、今半々ぐらいになってきたのかなとか、だから13歳、12、3歳 の、 あのタイのサッカーの子たちはね、まあまあまあ超高学年、中1ぐらいの子たちの、どうでしょうね、もうだいぶ大きくなってきてる気がしますけれど、まあまあ余談で、もう一個ついでに、だから小学校低学年に逆上がりとか鉄棒やらせるのはやっぱり私はね結構大変だと。こうやって上に登っても上半身の方がゴーゴーなわけですよね。上の方が重いですよね。だから上まで行ったのに体が上に上がんない、足が軽いから、だからそのままずっと上がらないで、こうやってグラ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 してるの何人か。で、黄金比の研究してますから、足が短いんだなと思いながら、かわいそうに。大人だと下半身が6あるから、重さはね、もちろん上半身ですけど、この我々の長い足だと、もう当然こうね、こうニュって上がってくるのに、かわいそうに、プププとか思いながら、だから無理させてもしょうがないし、それをね、体操の先生にいつか言ってみようかしらとか言って、まあまあまあ、面白い成長過程だと思うんですけれど、楽曲における、ね、この人間の体、要するにこういう曲は成熟した曲として、ね、成熟してる、成熟、十分に成熟しているバッハさんが、この黄金分割を、ね、どれぐらい意識して、もう間違いなく知ってたはずだ、それはもう疑いないと。もうたくさんの、ね、事例を、もうインベンション一番いい例だと思うんです。ね、ミとミで、ここで。この親両手でミとミ
市場に関しての黄金分割っていうのはこれはもう最高の最高の証拠というか最高の事例って言えると思います。この曲でここが黄金分割だっていう強い意図っていうのはさあ考えていくと出てくるかもしれませんね。少なくて今言えるのは次の小節から長いトリルが始まりますね。右手で4小節、左手で1、2、あ、2小節か、合わせて 4+2 で6小節、まあ、トリルが続く。その直前が黄金分割になっているということをとりあえずじゃあ確認しましたということですね。で、良いでしょうか。はい、まあやっぱりプレアンブルでも同じ小節ですし、割と黄金分割の意味が見えやすいような気もしますけれど、次のお話でこのテンポですね。テンポが何も書いてないのでこれをどう弾くかっていうのは他の録音って私今結局相変わらず聞いてないのでわからないですけれど、私はもう弾いちゃいましたけど、割とまあ早め、アレグロビバーチェっていうふうに今とっさに私のイメージは出ましたけれど、皆さんの楽譜は全部原点版ですか？するとね、テンポが書いてあったりはしないですよね。ありますか？古い楽譜なんて書いてありました？教えていただけると。プレストそこまでか。152センチ音符、はいはい、152って相当速いかしら。いやでもこれ古いから、えあの何どこだか教えていただいていいですか。古い音符、古い音符、とっても古い、はいはいはい、でも今となるとそれもそれで面白いんです。とても、あ、全部書いてある。そう、ありますよ ね。プレストといえば、まあ、意見があるっていうのかな、うん、あのね、古い楽譜で吹き付けるのはもう我々よく知ってる、すっかり知ってると思うけど、これはバッハがプレストと書いたわけでは絶対ない、うん、絶対ってすごいな。そういうそれだけはよく分かっておけば大丈夫。それ知らないときはね、初めて知ったときには憤りを持って、ね、勝手にこんな書いてとか、そう、今風に言うとムカついたこともあるんですけど、今となればまあ一つの意見かな。にしてもやっぱりちょっと良くないのは、やっぱりそれがまるでね、初めて手に取った人はバッハがプレストって書いてるんだからっていうふうに、いまだにそれを信じて、もし時間を費やしちゃう人がいる危険はありますのでね、それは、とてもちょっと無駄というか詐欺というか騙されてるというか、あるいはいいこともあれば、そこは非常に問題がありますよね、やっぱり。だからこれはもう常にバッハは滅多にテンポ書かないですよっていうふうに、フルートソナタなんかでは結構あるんです。アレグロだったりレントだったりアンダンテだったりっていうのは、プレストっていうのも最近ありましたけれど、書くんです。書くときは書きます、バッハも。ただインベーションには一個もないですし、それも前もお話ししましたけど、平均率には2、3回出てきます。2番にたくさん出てきますけどね、1巻の2番、セーモールにはアレグロだったりアダージョだったり、プレストもあるんだ、確か。そこにそこで一気に3つぐらい出てきちゃいますけど、ね、というわけでプレストという意見がありましたね。今あのその古い音とも楽譜とで、私はアレグロビバーチなんで、これも私の意見。あるいは違うテンポって思ってた方とか、あるいはそういうふうに弾いてるのを知ってるって方いらっしゃいます？テンポについて考えてみたいんです。少しこれをゆっくり弾くってことは、子供が弾くときちょっと大変だと思うんです多分。これね初級という中級者ですか、インベンションやるの初級ですか、初級の終わりの頃、そういうイメージね。それでこの早くプレストで
で難しいだろうなと思いながら、だからつい遅くなっちゃう。それだけ差があるということですからね。で、20世紀後半から、ね、録音はいっぱい残ってると思うんですけれど、ね、したことあります。10枚ぐらい持ってます。リベージョンですか？あるんですか？あるんですか？うん、そうですね。ね、聞き比べるのも便利。私の今の生き方としては、楽譜に本当にこう楽譜を主として、それから書物と、まあドイツで勉強してきた身で、その経験とね、先生から譲り受けてきてる、バッハは早すぎず遅すぎず、早すぎたり、あとフォルティッシモすぎるバッハもないし、ピアニッシモすぎるバッハというものもないというふうに考えて良いという、まあ当時の楽器のことを思えば、ね、そこまで音量差で勝負をしているという、そういうのではない音楽作り、そういう感性というのがバッハにはある。だからクレッシェンドでだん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 大きくなっていくとか、長いフレーズでベタッとワーグナーのようにとか、そういうロマンティックなものは一緒にしない方がいいよ、いいだろうと、それを混同しないよっていうことはありますし、テンポオルディナーリオっていう言葉で脈拍って言われたり、それ私なんかは先生から80って思っておきなさいと、多分これで80になってるかなという、これで私この2つで測る、測ってるつもりなんですけど、この一番基本となるテンポオルディナーリオ、この言葉も私何回もここで言ってますけど、まあね、何回でもこの言葉は知ってていいかなと。そう、シレシレベビーララタララビララ、シレレレレレ、無理ですね。この曲ではテンポオルディナーリオとちょっと違うような、あんまり関係がない。じゃあ、さあ次の段階に行きます。この曲はもし別の題名というか、似てる曲風、曲調、バッハの他の楽曲でっていうと、どういう曲と、これは兄弟関係にある似てるっていう、オルディナリオですね。今やってみたら調整は一緒ですね。確かに調整は一緒ですけれど、あれはまあテンポオルディナリオの曲だと思います。簡単な、で音型が、音型ですね、音型がヒントですけれど、音型でこういう音型の特徴がありそうな、組曲ピンポンです。OK、OK です。組曲というと、あの曲たちは全てどういう曲たちでできているかというと、舞曲、その通り舞曲ですね。で、いくつも種類ありますよね。メヌエットではないですよね。というわけで、じゃあ何でしょう。例えば
はい、ありがとうございます。答えも出てます。ジーグっぽいと言われています。あの、ジーグを思い浮かべてますか？そこで昨夜私はジーグを並べてみました。一番最後、ちょっと左上にメモをしておきましたけど、あの、印象というか印象なんですけど、これが4番で、5番はもっと早いかな。そういうわけで覚えちゃったんですけど、で2で戻ってフランスの1になると、装飾音のようにバラって弾くとかそういう話があるんですけれど、これはだからくるくる系ともちょっと違う印象、単調のジーグ、これは
進行の順次進行でぐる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 整えたら分散は分散和音のくるくるが2もう2段目に見られるわけですけれど、うん、分散和音くるくるジグでもいろんな種類のテンポがあるような気がします。ジグだからこのテンポっていうわけじゃなくて、でイギリス組曲にじゃあもう見ていっちゃいましょう、うん、すると1番これはざっと楽譜見た感じでは分散和音はないですよね、順次進行の。うん、音階すごい音階の多いパターンの G。 イギリスの2番になると単調、調整も見ちゃいましょうか。イギリス組曲1番はアードゥア、2番はアーモール、同種調なんですね。とにかく順次進行が多いですね。順次進行のジーグっていうのもたくさんあると。で3番はゲーモール、ね、単調長調単調長調とくるかと思いきや、間違えた、超単調単調単とかでもなく長調単調単調ときましたね、うん、ここで不規則性があるのかどうか、これもやっぱり順次進行、最後ジーグなんですよね。これは例外な、本当かな、本当だと思います。いや、例外があるな。あ、あのフルティーザ、はいはい、ピンポン2番がかぶり、その通り、素晴らしい、大当たりです、大当たりです、さすがあの、その通り、その通り、あの通りでした。あれだけが例外。だから 6曲ずつセットでフランス、イギリス、これで6、3、18曲あるんです。のうち17曲ジーグがあるって考えていいかな。で、まあこれも順次進行、イギリス。で、4。ああ、分散和音出てきましたね。覚えてますテンポ、そうで、全部あのスタッカーズの弾き方で、
でいて8分音符の分散和音っていうのがこれはもう16分音符の3連符でくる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 る、これは悪趣味でしょ。これスタッカートでやると悪趣味でしょって言ってグールドがやってたグールド、グールドはいや悪趣味と思わず言っちゃったけど、でもちょっとね天才すぎて、だから真似したら危険だよっていうのがもうドイツのシルデ先生の話ですので、ね、もう天才ということでちょっと別格にしておくのがグールドっていう人、うん、それはある、うん、敬意とそれも持ってっていうかなっていう意味で別格っていう言葉がとてもいいかもしれませんね。うるるるとらすぎだそらそら、これが8分音符か。8分音符のぐるぐる今探してるんですけど、この曲は16分音符出てこないですので、テンポテンポ、また戻って、ドパラパラ。しないでしょ、ちょっと先行っちゃいます。5番が短調、その前4番長調でしたよね。イギリス組曲のすま、なんかせっかく曲順が超短短超短で最後見ると短なんです。超短短超短短以上か。超短短の2セット、今初めて私それを口にしてるんです。まあそれで覚えちゃうかなと。あとは何調か覚えちゃうんです。アドゥア、アモル、ゲモル。エフドゥア、エモル、デモルか。まあまあまあ。で、5番ですね。実際今これに関してはいい線いってると思いません？多分ぐるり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 1、2、3とかとか、もうちょっとお付き合いください。これはまた問題の曲ですけど、
手で。この楽譜見るとこれはウィーン原点版なんですけど、だからこれ見てびっくりして、あ、でもここで今別れてましたね、今二人左手どっちでしょうね。まあ右で慣れちゃう、右で慣れちゃって、左手って言うとなんかあれ、そうそうそう、だからちょっと作り直しなんですけど。言われていた3ですね、2を抜かしました、うんうん、島さんご名答でカプリッチョって言うんですね、珍しいですよね。で、これはちょっとちゃんと聞いたことないですけど、曲がこういうテンポだとしたら8分音符3つの8分の6拍子だったら8分の12拍子、8分の9拍子っていうのが今日ですけど8分のっていう形見つかりましたね。これで4番になる と, とこういうのちゃんと分かってないと右手で始めるか左手で始めるか間違えると大変なことになるんですよね。この場合間違いないけど右手で弾き始めたら気づいたら次が上のセーブだったりするとあって言って途中で変えなきゃいけない。これは右手で、これも4拍子、4拍子、2拍子、うん、1,2,3,2,2,3 ラーソバミルドル 1,2,3,2,2,3 に聞こえるか2拍子と言えないような3拍子かなかな3拍子もあるんですね。これも3拍子ですね、うん、これは4拍子ってことで言うかな。これもミッソソミッソファラランタタタタタランタカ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 タ1、2と、これと2拍子って数えて良いかしら。タリタリ3、4と、これだと2と3、4、4拍子2と3と4と1小節で2拍子
ボンと飛びますけど、まあ、ジーグにも何拍子系がある。私ジーグって言うと2拍子か4拍子かっていうふうに思ってて、それでインベンションの方をこうやって見てみると8分の9ですよね。これはくるりくる1と2ととさとと1と2ととさとと3拍子っていうと、これはジーグと言っちゃダメで、ジーグ風って言うべきかなとかちょっと迷ってたんですけれど、でもこうやって改めて見てると3拍子のジーグっていうのはあるわけなんですね。なんか16分音符の方が早く弾きたくなりますね、やっぱり。ああ大変そう、このテンポで弾いたら。うん、ですね。当時の人たちはこのフズラを見てテンポを判断するというのを、ね、この2つは分かりやすいかしら。16分音符の3連、8分音符の3連、ね、どっちも3連符のラタタチタタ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 ランテラっていうのもそうですよね。ラタタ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 みたいな曲ですよね、タランテラ。ジーグとか三拍子で、でただ聞き覚えは全部反応していらっしゃるので、本当にちゃんと残ってるんだなってすごいなと思うんですけど、ゲイドゥアのゲイドゥアのパルティータ一番がプレアンブルって言ったあの曲ですね。三拍子が二つと言っていいのか、何と言ったらいいんでしょうね。16分音符最小単位、その曲の音のが16分音符が一番速い曲だとしたら、そこに合わせたテンポ設定、8分音符が一番小さいんだったら、今日のは8分音符しか出てこない曲だったら、ね、その8分音符を一番速い音符として、今日のインベーションですね、8分音符が一番短いというか、でそこにテンポを絞ってそのテンポを判断する。8分音符でジーグだから、ジーグっていうとくるくるくる割と速い舞曲っていうことに言っていいわけですね。この曲はインベーションですけれど、このテンポがだんだん分かって来る感じですかね。テンポの話でだいぶ時間使っちゃいましたけど、でも一つの大事な話かな。最後がこれすごいですね、パルティータの。これが本当に最後になるんですか。あれもう一個あるんですよね、組曲って忘れてた。あれさすがよフランス上曲っていうのがもう一個あるありましたですよ。でこれ左手で弾かなきゃいけないんですよね。
も言えないな。だけど下方変異、上方変異っていう言葉かな。下方変異も詳しくちょっと時間短縮使っちゃうから、はい、ざっとジーグを6318-17曲見てきましたけど、ジーグについて今たっぷり時間をかけて考えましたです。というわけで、よしよし、というわけでこの曲はそう、ジーグのテンポって言っておけば間違いないかなと、こういう結論でいかがでしょうか。ジーグのテンポ、ジーグってちょっとこれ読みにくいな、ジーグ、というわけでジーグのテンポと分かったところで、休憩をちょっとさせていただいていいですか。
からやってきたんですね。じゃあ抹茶味が。せっかくインターナショナルすっかり今、うん、あれと思ってる。そう違うみたい。え、ほっこれ、それがこあ、こっち、もう一つありますよ。紫が。どうぞ。紫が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 。ゲイリー・フィッシャーはインベーションがあるのかな。あります。ある。あ、あ何か。あ、ロッピー。ああ、わからない。そうか、ロッピー。楽譜はあると思う。わかりますよね。ないかも。あれ、まあ、楽はないけど、でも正直聞いたことは。考えたんでしょう、きっと考えたんでしょう、ね、フィンガーペダルいっぱい使って、まあ、弾く奏法、それに私なんかも慣れてますけれど、フィッシャー、うん、ですね、ジークのテンポ、OK、ということに今日はさせていいかなってさせていただきたいと思いますけれど、そして三拍子の G 群もあるということももう分かりましたね。もう三拍子 G 群で1と2と3とと一緒です。さてさてくるりくるりで調整、さあやっていきましょう。調整としてはそう、Cレシスもう分かりやすいですよね、この、もう、どっちで書こうかな、とにかく、T、もう大文字の蝶々のね、G メジャーっていうコードネーム、コードネームは私は上にこうやって、丸い括弧で G メジャー。これが和声だと、両角付きの括弧で書きますけど、ですね、ここが第5番目。でここはもうドミナントになって、とにかくあってドミナントがあってソーレスイ、これも G メジャーがありますね。というわけでこれがトニカ。さあ和声解析に、ま、今早速入っていきましたですね。はい、トニカ。さあここコードネームは何でしょうか。コードネーム分かりやすいですよね、言っていただいて大丈夫ですか。G7、 さあありがとうございます。セブンスですね。セブンスっていうことはソシレファはまさにこの和音ですよね。ファレスファレスでミードソレファはソドミ C に向かおうとしますよね。このソシレファは解決するとファがミにフィードというわけで C へ向かう。ここにドミラまでちょっと今これあの2段目はちょっと見ないで一応 C に行ってるかな。ここ一瞬まあ CC メジャーの和音、ここで正直言うと A マイナーがちらっと出てきちゃいますけれどね。まあじゃあ転調ですかねっていうのがここが問題です。あえて書きますけど
セドアに転調してるのかなと。4小節目にまた出てきてますよね、このファのシャープ。というわけで、やっぱりここはゲドゥアにまた戻るのかというところが、前回もやったんですけれど、この一瞬の、このたった3拍のための転調っていうのは、これ転調っていうふうにあまり言わない方がいいだろうと。それよりももう一段ちょっと難しい和声になるんですけど、こういうのは転調ではなくて、あくまでゲイドゥアのまま、徒長調の中のままと考えると、この C メ、こっちから考えましょうか。このゲイドゥアにとって C メジャーに、この音っていうのはソーラシドで1234、第4音、4音っていうと私は大事にするっていう246の音に抑揚のあの盛り上がってる方を渡せるという解釈をここでは取ってるんですけど、右手は第6音ですね。この音っていうのは盛り上がっている音であるという、あのゲードゥアとして考えると、でこれはドミソは4の和音ということも言えますし、4の和音、246の和音っていうのを大事にしていくっていうのが、はい、うちの、なんていうのかな、和声解釈のちょっと面白いところとか、ユニークなところっていうことで、私は売り出したいわけなんですけれど、そう、ユニーク、はい、解釈です。サブドミナントと書いてもいい。わざわざ私、この段の終わりに書くっていうのも、好きで、あ、やめた、これやめた、サブドミナントですね。すると、この G7 っていうのが、この C メジャー、ヨドのサブドミナント、ヨドの和音に向かうためのドミナントっていうことで、こういうのを、なんというかというと、ヨド調、ゴドっていう、これはフランスの和声の書き方らしいですけど、これは私は、すごく気に入って使っています。ドイツだともうちょっと面倒な書き方になって、ドイツだとですね、変なんです。ツビッシュンドミナントだから、ドイツ風だと ZD、ツビッシュンドミナントって、間のドミナントって書いて、そして次に向かって矢印をするっていう、こういうふうに私に習ったんです。次がサブドミナント。すると、この矢印邪魔だし、何でも ZD になっちゃうんです。だからこの書き方は私はドイツ和声をすごい尊重してますけどね、私。ただ、だからもうあれです、和洋折衷じゃなくて、普通読折衷。普通読、もういいとこ取りで行こうと思っていますけれど、ヨド調のゴドってこの書き方は、面白いのが G7 からね、ここで落ち着くわけです。転調だとそれおしまいって感じって感じじゃなくて、やっぱり終わってないんです。このくるりくるり、まだ曲は始まったばかりです。やっぱりこれはどうやってどう思っても転調ではない。これも書く必要ないと、転調してないから。で、面白いのはヨド調のゴドというのはドミナントのような響きでありながら、次に向かってクレッシェンドしていくという、こういう抑揚を持っているというのが、これがここ数年で私が手応えを持って、音楽性をですね、追求している結果出てきた、解釈なんです。で、実際これがいいような気がします。ヨド調のゴド。
あれは2度調の5度でもいいし、6度調の5度でもいい。行く先がそういう246だったら、その属七っていうのはこう盛り上がっていくっていうのが、というふうにこのジーグのね、この心地よいぐるりぐるりにより推進力を持たせる和声として、こんな風なことでいかがでしょうね。がおかしくなってくると思いますので、というわけでこういうのは私はこうもう今あえて書いたけど、こういうのは却下、246を大事にするっていうのは、この主だった拍の上でどういう音がなっているかというね、あの尺子定規、四尺定規、私いつも分からなくて尺子定規、尺子定規、尺子定規にこれが全て246って言って全部やるのもまたナンセンスかな。白管と和声管をうまく融合させてというそういう研究をしているわけです。ですね。ソレセカレセカレセミ。これが六。これがまた、ね、三拍目の頭。一応六。これはねそれトニカで。これこの折り返しの六面白いと私はすごい。これソラシド第4音、まあこれも4は4ですね。ドラファレファラドシド、ここら辺っていうのはファのシャープが出ている D7 の和声ですね。わあ、コードネーム、コードネームと和声ってちょっとここだけ面倒なのが、D7 っていうコードネームっていうのと、属七、ドミナントの7っていうので、全く同じ D7 っていうふうにかけちゃうので、この場合のみですけど、それは私は丸い格好で D7、この両角で、はいはい。なんかさっき和子さんが言った、知る人の望み喜びを、はい、浮かんでしたというか。同じ和声だから。
大丈夫です。演奏のやる気が出る。すっかり、ね、そういう勉強を数年もやってるので今いかがでしょう。こうやってこの曲の抑揚をまず調べてみたところです。ゲードゥはこの曲転調少ないって今のうち言っちゃっていいかな。さてシードレっていうのはレファラの D メジャーっていうでが出て聞こえてきますよね。ただまあちょっと左見るとちょっと違いますけど、この先見るとね、どのシャープ、まあもうあの予想しできますよね。バッハといえば転調する、この曲はどこへ転調するかというと、ね、デドゥアですよね。ゲードゥアかデドゥアに転調するというのはもう、でラーソバミファレラレドレとしっかり、もうこれはもう間違いなくデドゥアね、しかもレで終わってるっていう時に私はこうやって全終止って右手の特に右手ですね、こうやって全終止というのが見えてくると思いますけれど、というわけでデドゥアにもこのあたり転調してるだろうと。するとどのシャープが出てくるのはここですね。7小節目によいしょ、デドゥアに転調してるねということが言えると思います。というわけで面白いのがこれが6音でしたね。でもラセドでここら辺ではもうデドゥアの5音とデラデラこうやって聞こえるわけです。ここで私が面白いあの言う面白いと思っているのはこの6ミシソミシソっていうこれをまあ書いちゃいましょうか。 E マイナーっていう右手で判断しちゃってますけどね今。 E マイナーっていうのはでまああれはこれは話ごっちゃになっちゃう、ごめんなさい。第6音っていうのはゲードゥアでは6音だけどデードゥアにとってはレミで第2音ですよね。失礼、こういう書き方でよかったですね。これでどうでしょう。というわけでこの E マイナーという和声っていうのはゲードゥアにとっては6の和音、デードゥアにとっては2の和音という、エンハーモニー、同じ和音は転調しながらどっちにも使われる和声でそれを経由しながらスッと転調していくという和声、エンハーモニック転調だと思いますこれはという、ですね。でしかも面白いのはどっちも6であり2でありどっちもサブドミナント系の、音になるわけなんです。シドレミシソミシソI'm not sure if you're going to be able to do that.
をしているわけなんですね。246も収められるソファソー、これ右手か、ソーレミファソーで第4、これも大事な音でしたね。シャープなくなっちゃうって D セブンスのは D セブンスコードネームですね。じゃあゲドゥアに戻るかというと戻らないんですよね。もう大丈夫でしょう。これはね、まあ、わざわざ書きましょうか。もう一回こうゲドゥアになってまたどのシャープが出てきたからデドゥアというこの間の転調という考え方ではなくて。この D7 っていうのは確かにちゃんと G に行っていると G メジャーのというわけでこのソの音っていうのは出てきたわけです。というわけでヨドに向かうためのミファレラシード、ここら辺一帯がまあヨド町の7、ヨド町の5、ヨド町の5っていう言っていいかなと。11小節目のサブドミナントに向かってを調べよう。です、何が言いたいかっていうとカデンツですよね。カデンツおしまいの部分っていうのがこの10小節目からいきます。ここら辺な。第4音ちっちゃく。なぜだろう。Thank you.
こういう言葉が書けちゃうわけなんです。もう家庭だなっていうことが、これは明らかにおしまいの部分が見えると、だんだんね終わりの予感っていうのが、そこで私がここ数日実は気づき始めてるんです。ラソラソファミ、12小節目の3拍目にこの2と4が揃ってるんです。2と4が揃って、でこの次の小節、13小節目の2拍目にも4と2が入れ替わってあって、5、1でおしまいなのはいいけれど、何が言いたいかわかりますか？どっちへ導くしているか、この話を。もう一回いきますか。12小節目の3拍目、次の小節の2拍目に大事な2、4というのがどっちも両手に出てくる。2拍目と、あ、じゃあ3拍目と2拍目。何が言いたいかというと分かりますか？こうやって私は、これはシュナイトバッハコーラス、シュナイト先生が最近亡くなられたそうです。80、90歳前だったのかな、ドイツで。まあ、もう十分に長生きされたと思われますけど、ご冥福をお祈りしますですね。で、この書き方はシュナイト先生の合唱団で私勉強してましたので、そこを、ね、合唱団の方々が、見たらあーって言ってくださったら嬉しい。シュナイト先生はこうやって私が楽譜に書くことであって、とりあえず不滅であると、ここにシュナイト先生が生きているということでいかがでしょう。四角を書いて、はい、この書き方です ね、この書き方大事にしましょう。私、ね、三拍子の曲です。これ不めくりできなくてもらうので、もせっかく1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2というふうに私3回数えたあれです。こういうのなんていうかというと、ヘミオラ、ありがとうございます。これヘミオラっていうふうに考えるのは面白いかなと私は思っております。音階の途中なのでね、左手はちょっと難しいかもしれないんですけど、右手の方、まあでも全部合わせて明確にフェミオラと弾けるかどうかはさておき、でもこういうのがあるかもしれんってことは思ってていいかもしれません。フェミオラですね、ですね。フェミオラの話もできたかなと。はいはい、さあこっからいつもこのパターンですよね。野平先生っていうと、ここから先を第2部っていう言い方をされてます。第2部書くべきかどうか、まあいいか。じゃあ第2部、野平一郎先生ですね。この指使いは野平一郎先生なんです。実は書き込みがまだ私なかったので、それをスキャンして使わせていただいてます。著作権関係ない、大丈夫もう気になっちゃう、変な世の中です。まあ大事なことなんですけど、著作権ももちろん。和声ですね、今日は。ラ、ゴーで終わってるっていうと、レミファソラ、ね、私はこうやって半周しっていうことも言いたくなる。右手が答えてますよね。あれ、1の音で終わってるってことはきっと全終止と。ちなみに
曲に今日初めて出てくるぐらい休符があるんですけど、ね、おしまいピタッてこの音の長さっていうのも気をつけておくといいかなと。一個ここで私迷ってることがあるんですけど、これ一応跳躍してるんです。ここで音楽がバッと変わるわけで、なんでちっちゃくなっちゃったの？変なボタンを押したんだよな。大丈夫かな？戻るかな？戻るかな？戻った。戻ったけど、また始まっちゃったこれが。心配だな。ちょっとごめんなさい。戻るかな？ペンについてるボタンを押すと変になっちゃうですね。この学説の線ですね。私が弾いてるのはそして色がペンの色が、はいはい、このラとこれが跳躍進行してるから、つい私ノンレガートで弾いてることもあったんですけれど、だからノンレガートっていうとこのファとレをこうやって間で音を切るようなそんな線を、でもそれにカッコしておいて、これは今言ってるだけで、これ跳躍にするのか、あの跳躍進行でノンレガートにするのかレガートにするのか、ちょっとこれだけ迷ったんです。これはどっちがいいか迷ってるだけということで保留させていただきたいんですけど、今まであんまりなかったんですよね。この進行ここだけかな。まあアーティキュレーションの問題でしたね。今の話はここのアーティキュレーションは答えは正直出ません。あのレガートなのかノンレガートなのか、まあごめんなさい、和声に戻りましょうか。冒頭と似てますね。冒頭トニカがあってドミナントがあって、ここにトニカがあるとですね。あの冒頭はトニカドミナントでこうやって変わりましたよね。あの今の冒頭でこれが第2部。出てきちゃいましたね。さあ困った。セブンスがいっぱい出てきました。ミドラ、ミドラ、黄金分割ってところですよね。ミドラ、ミドラ、ミドラ、セブンス、ドレドラ、ドレ。出てこないという先
のことを我々知ってると、ああ書く場所なくなっちゃった、ここがなんだっけ、この G7 スは今度という今度は転調なんです。これ面白いと思いませんか。ね、この曲冒頭の3小節目、第1部の3小節目っていうのは転調ではなくて四度調の五度っていうのをさっき時間かけて説明しましたけど、第2部においてはね、この人たち同じことを2回しない、2回目にはちょっと変えてみせるという、そうでないと面白くないっていう、なんか人間の飽きさせない工夫っていうことですか。すると2回目っていうのはこのセブンスに同じように出てくるけど、今度は転調なんです。というわけで、はいはい、今度はね、トニカ、ドミナとトニカってやった後に転調もすぐしちゃって、そう、スイレシスレシスを、というわけでシスをこの左手っていうのはソーが第1音で、はい、これ全終始してるんだなということが見えるわけですね。17章もうゲイドゥはこの曲の主張に戻ってきて、この先ほとんど転調しないんじゃないかぐらいの今予想ができるんですけれど、 G7 スがある、じゃあセドゥアかっていうとね、もういちいち書くのもあれですけど、でセドゥアにじゃあ転調するのかな、ミドラな、でここがそのシャープが出てくるからまたゲドゥアに戻るのかなっていうと、ね、この短い時間っていうのはもう転調ではない、転調ではなさそうだから、これは四度調五度。バッハはもうこういう怪しげなセブンス出てきたら四度調の五度って考えていいかなって、これはちょっと乱暴な言い方ですけれど、ね、ソラシド四に出てますので、確かにね、このゲイドゥアにとってのですね、C メジャーのような、 C メジャーのような A マイナーのような、 G7 から C に、この場合4度調の5度だからクレッシェンドするっていうのが、先ほど言った4度調の5度は次に向かって盛り上がっていくと考えるっていうことで、ゲイドゥアとして考えると、これが第6音、第6音、ラ、ソラ、第2音、ね、非常に美しいと思いません？レシソソ、これなんていうのはレシソソ、大丈夫かな、ソレシ、はい、5と1で、でも左で見ると大体トニカっぽくなってるかなと、まあゲイドゥアですね、ラ、これも6か、サブドミナントが多い小説、トニカっぽい、ね、ゲイドゥアというのがよく聞こえると思います。左手を調べるとこれは、どっちだか見えなくなってきた、thank you.
学説の線も引いちゃいましょうか、ね、トリルが入れ替わって音楽性が変わると思いますので、はいはいはい。ちなみにトリルドーレドルルルルドーソラシート1234ドルルルル第4ですねのトリルってことになっております。と2分という、これを楽譜通りに弾いてないって言って怒る人がいたとしたら、ああ、あなたはフィンガーペダルを知らないんですねっていうふうに言い返してあげれば良いです、ね、あの楽譜通りに弾くっていうのが尺子定規ではない、非常に融通の効いただけどセンスのあって合理的な音楽的なそういう、ね、尺子定規楽譜通りされど自由というこの兼ね合いがまた難しいところですけど、でもこうやって、うん、音響効果、ね、表現で、うん、もう全然だいぶ違うかな。
しぶりに旋律が始まる。このミの音は第6音で旋律が始まってる。これ一拍目の裏ですけど、ちょっとここだけ6って書いちゃおうかな。せっかくの始まりね、自由に解釈してますけど、気まぐれではないです。メロディーの始まりが第6音で4があって、で、そう、これが言いたかったんで、要するに上から6、4、2、2、4、6が上から順番にちょんちょんちょんと出てきてるっていう。で、下が4の音で伴奏してるってことは、これはもう、なんと言いますか、サブドミナントの非常に、非常に抑揚の、非常に盛り上がった。抑揚の盛り上がったって言い方で正しいか。抑揚っていうと、抑えてあげるっていう感じですよね。だから、抑揚があるっていう言葉は、アップかダウンかっていうのが分からないと思うので、抑揚の盛り上がっているサブドミナントっていう言い方で、うん、間違いないかなと。ミレドレスミレですね。ここら辺いっぱい出てきます。ラが第2音。これ書かなくていいです。ドミナントトニカだから、これは落ち着くのかと。どうなんでしょうね。あーラーレとこうやって登ってきてますよね、音が。登ってくる。そして左手は。広がってくるとバッハの音楽、チェンバロ音量差が出ない楽器ですからね。ドミナントとトニカだからといって減衰はしなくていいかなっていう話をしたかったわけです。そうね、レファラファレドミナントドレディセブンスがあってシラソーシー、音量ひ音域広いですよね、とても。これ私今あえて大きく弾くことあまり思ってないんです。音量はどこでも同じぐらいに弾いているつもりなんですけど、なんか大きな音に聞こえる気がします。この、ね、非常に最後盛り上がっているわけですね。ケドアシーラーソーソーがあって、シーが第3音があるっていうと、まあ、Gメジャーシラソファソラレファソラレソファ
中止なんでしょうけれど、面白いのが左手見ると、間違いなくそうなんです。左手見ても第5音レソファ、これ5ですよね、レの音。そうなんです、もう一瞬です。これここで終わってもいいですよね、音楽が。したくないかな、できないから、ここにきれいにこう1っていう音がスカッてくるのもきれいっちゃきれいですけれどね。だから絶対そうだとは言いません。さっきの、ね、このアーティキュレーションがこれが絶対レガートなのか絶対ノンレガートなのか。でもいいかもしれない。どっちだろうねっていうちょっと曖昧なところを残して、どっちだろうっていうぐらいの表現で演奏するっていう、そういう判断も一つあると思います。はい、和声解析はこれで。もう一個面白いことがあって、ソーレシス、ここ9分ありますよね。するとここをぴったりもう伸ばしておこうと思ったら考えてるんだろうと。本当にのことを言うと、だから
分音符プラス8分9分ぐらいに書くべきなんて、でもそこまでそういうのは奏者が分かるでしょっていう意味で、私はここにこうやって丸を、ね、いつもならこうやって丸を書くんですけれど、これは書けない時には、ね、ここに要するに反復音というか、ソとソが最後一瞬この私はこの8分9分として解釈して、ここで右手を離さないと最後の音失敗しますので、こういう微妙なところも最後にトリックとして、ちょっと先にどいておくっていうことも知っておいた方がいいです。鍵盤上で反復音、これあのこれ実は隠れたちょっとした小悪魔です。反復音はあれまさに悪魔的な反復音の曲があるわけなんですけど、ちょっとルビッシーのエチュードですよね。感情の小悪魔なんていうのはいかがでしょう、今日の一言で。あとでツイッターして、ね、ピアノ技術者も、ね、にとってもなかなかいかがですか、反復音の音の連打ですけど、それのピアノ技術における、ね、調整の仕方というか、あるいはそれができるためにあのウィーナーメカニックからですよね、あのメカニックが変わってきた。ダブルアクションっていうのか、本当に鍵盤を上まで上げないでも途中で連打が可能になっているって、こういうのは昔百何十年前はできなかったとかなとかっていう、ダブルアクションっていう機構がわざわざ反復音のために作られている。技術者も製者楽器製作者もはいはい、これにいろんな工夫をしているが始めた。設計してなるほど。ところがシュバンダーのウィーンモデルでもマイストが弾くと歯切れよく聞こえる。うまければできちゃう。うまいってのは奏者がうまければできちゃう。まあ。そうですね。違うのは。によるとそれがスパスパスパって切れる音を嫌がる人、だからある余韻がありながらもフッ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 って柔らかく修理する人、うん、握りをこの曲他は出てこないんですよね、あんまりですね。もう一個だけ最後言いたかったのは、あのですね、まあちょっと書いちゃいますけど、ザこうやって、あそうか。
これはこの曲で、まあ悪魔を出してる余裕は踊りがカカッと止まっちゃうのです。ナンセンスだ。これ弾きにくいんです。ここ、これはモルデントですけど、ここにバッハが書いてるんですね。3拍子感が、そうですね、この装飾音っていうのがこうやってつくことで、なんかこれ3拍子っていうのがこのプララだったりモルデントだったり、あの、はい、ね、なんか考えていました。この曲を勉強しながら。でなので最後に言いたいことは、ここら辺本当に慣れるまで装飾音を抜いていくっていうことも、それも一つあるかもしれませんし、入れるとしても入れるからといって、ね、ぎゅっと無理やり押し込んで押し込むようなインテンポというのは音楽的にナンセンスかなっていうことを考えているわけです。最後にで、一回練習していただいていいですか？大丈夫。多分大丈夫。大丈夫。はい、ちょっとじゃあ最後にこうして。大丈夫ですか？あ、バッチリ映ってますね。ね、本当だ。これくらい。はい、はい、はい、はい。じゃあこれで。はい、はい、はい。